内藤しか内藤です。今回は下顎の親知らずの抜歯、その中でも水平埋伏と言われる特に難しいタイプの抜歯について説明していこうと思います。では抜歯の術式になります。局所麻酔を使った抜歯法になりますので、まず最初に表面麻酔からしていきます。麻酔の針自体が苦手な方もいらっしゃいますので、このように表面麻酔を5分ほど効かせてから麻酔をするようにしております。表面麻酔が効きましたら、注射針を使って麻酔液を注入していきます。最近の麻酔針非常に細いので、ゼロになるとは言いませんが、そんなに痛くないと思ってください。続いて強力な麻酔、伝達麻酔をしていきます。神経の根元のこの辺りにですね、麻酔の液を、注入していきます。非常に強力な麻酔法になりますので、これをやると5時間ぐらい麻酔が効き続けることになります。伝達麻酔、このまま、10分ぐらい寝てていただくと、左下のですね、顎半分ぐらいが全体的に麻酔がしっかりとかかるというような状況になります。それから開口器といって、お口を開けるのを助ける、器具をつけていきます。抜歯の時間は15分から30分ほどかかります。では始めます。手前の7番との間隔にもよりますが、分割は1回で済む場合もあれば、2回、3回と分割をしなくてはならない場合もあります。今回は1回で出せそうだったので、このまま抜いていきます。少し早送りをします。歯と骨との境目に器具を入れて、歯を少しずつ外に浮かしていきます。今回粘膜の剥離は説明のため見えやすくするために少し大きめに開いております。骨と歯との境目に歯根膜という靭帯が存在しています。この歯根膜によって歯と骨というのは連結していますが、この作業を行うことにより、その歯根膜が切れて、歯が骨の入れ物からだんだん浮いていきます。ここの工程でその歯根膜が切れてミリミリという音がするかもしれません。さあ、これで歯が出てまいりました。歯根の部分ですね。歯の根っこが出た時に、歯根の先端の部分、骨の中に残っていないか、もう一度確認をしていきます。で、今回は確認をしてなかったということになります。抜いた後の骨に開いた穴なんですが、このように見えます。抜いた直後、じわじわと血が滲んでまいります。これは絵の具なんですが、この出てくる血が非常に後々大事な役目を果たします。
この際、出血の量がほとんどない方いらっしゃいます。そのような方は、ドライソケットになりやすいので、ある程度周りの骨を走破と言いまして、引っかいて出血を促し、私の場合は骨の入れ物にある程度出血が満たされるまでしばらく待ちます。その血液を逃さないために、コラーゲンのスポンジ、スポンデルというものを私の場合はほとんどの場合入れていきます。入れない先生もいらっしゃいます。穴の中に入れたスポンデルですが、傷口が治るのに従って徐々に体の外に自然に排泄されますので、このスポンデルをわざわざ取るような手術後々行う必要はございません。スポンデルに血が程よく染み込みましたら、続いて縫合していきます。縫合の糸はだいたい1ヶ月後ぐらいに抜くことになります。それまでの間で粘膜の治りに従い多少緩んだり外れてしまうこともあります。多くは問題ありませんが、心配なようなら先生にご相談ください。縫合が終わった後、歯茎と歯茎がきちんと合わない場合もあります。というよりむしろ合っていないことの方が多いです。これは親知らずがもともと生えてた分歯茎が足りないので、どうしても縫えないということになります。空いた部分は血を固めて埋めていくということになります。そのために必要なのがこのガーゼになります。ガーゼを四つ折りにして患部に当てます。そしてしっかりとしばらく噛んでいただくということになります。そうしましたら術式はここまでになります。続きまして、正しく恐れよう親知らずの抜歯という内容でやっていきます。親知らずと聞くと、抜くと痛いんでしょうとか、腫れるんでしょうとか、怖いイメージ、どうしても先行しますよね。しかし、親知らずがあるからといって、必ず抜くという理由には全然ならないんですね。じゃあ、親知らずを、なぜ抜かなくちゃいけないのということですが、その最大の理由は、遅歯周囲炎という炎症症状なんですね。遅歯周囲炎というのは、親知らず周りの歯茎が腫れる症状のことです。親知らずはこのようにしっかりと生えてないことがよくありますので、歯ブラシが届かないとか、この歯茎が親知らずにしっかりとくっついてなくて、ここに溝が深い場合が結構多いので、こういうところからお口の中、ご自身のお口の中の細菌が中に入ってしまって炎症を引き起こす。この遅歯周炎によって抜くということが多いということになりますね。それから親知らずの本数についてですね、親知らずは一番奥の歯になりますから、1、2、そして3、4、4本の親知らずあるはずなんですけども、最近ではこの親知らずの欠損、持って生まれてこない方結構いらっしゃるんですね。例えば2本しか持って生まれてこないよという方もいらっしゃれば、4本ともないよっていう方も実はいらっしゃいまして、4本ともないよって確率が4人に1人。4人に1人の方はそもそも親知らずで悩む必要がないということになります。しかし親知らずが、見えないからといっても、レントゲンで撮ったらここにある場合がありますので、親知らずがどういう方向に生えてるかとか、親知らずがそもそもあるかないかっていうのは、レントゲン撮ってみないと基本的にはわからないと思ってくださいね。続きまして、抜歯後の三大トラブルという内容のお話をしていこうと思います。最初が下肢層神経麻痺というトラブルですね。この症状はですね、親知らずを抜いた時に親知らずの近くにある下肢層神経という神経を損傷してしまうことにより発症するんですね。症状はですね、今触ってるこの辺りがですね、少し知覚が、麻痺をしてしまって触られても分かりにくくなってしまうということなんですね。発症してしばらく経ってきますと、麻痺の範囲はかなり小さくなってまいります。数週間後にはこのぐらいになっていきますね。
でもっともっとこう時間が経っていきますと、だいぶ小さくなってきまして、数ヶ月後にはこの唇の下あたりが多少痺れてるかなどうかなということで、生活上ほとんど支障がない程度にかなり小さくなっていく場合が多いですね。この下視層神経麻痺はですね、抜歯中のですね、トラブルとして、リスクを必ずですね、外科処置は説明しなくてはいけませんのでね、抜歯の前にこう説明されると、ちょっと怖いなと思われる方いらっしゃると思うんですけども、発症確率としては、数百分の1、もしくは数千分の1ぐらいの確率ですので、過剰に恐れなくてもいいのかなというふうに思っております。2番目は、腫れについてです。親知らずの抜歯後、思いっきり腫れたりしますと、本当に漫画のように腫れたりしますので、それを見てですね、周りの方がすごく驚かれるわけですよね。特に、これから抜こうかななんて考えている方が、抜いてきた方の思いっきり腫れた姿を見てですね、私もああなっちゃうのってことで、非常にこう精神的なインパクトが強いんですね。ただですね、腫れてるからといって、必ず痛いわけではなくて、思いっきり腫れてるにもかかわらず、案外本人はケロッとしてる場合あるんですよね。腫れに関しては、下顎の深く埋まった横向きの親知らずを抜いた場合に、ある程度つきものだというふうに考えていただいて、ない方もいらっしゃるんでね、そういえばラッキーですが、いずれにしてもですね、次に説明するドライソケットの方がですね、問題ですので、そちらの方ちょっと見ていきましょう。はい、そしてその3番目、ドライソケットです。ドライソケットは、抜歯をした後に、ここに細菌感染が成立してしまって、歯茎がきちっとできずに、乾いた穴が開いているように見えることから付けられた名前になります。では、なぜ、ドライソケット、大変かということですね。理由は3つあります。1つ目、非常に痛いんですね。2つ目、痛みの期間が長いんです。1週間以上痛みが続くということはザラで、2週間、場合によっては3週間ぐらいまで続いてしまうことがあります。3つ目、ドライソケットは、なってしまう確率が高いんです。特に下顎の前腹親知らずを抜いた場合には、これ正確な数じゃなくて申し訳ないんですけども、4人に1人ぐらいで起こるよって先生もいれば、5人に1人ぐらいだねって先生もいれば、10人に1人だねって先生もいて、いずれにしても結構な確率でドライソケットになってしまうよということですよね。ドライソケットは親知らず抜歯の最大の問題となります。これにつきましては、後編の動画の方で詳しくまとめましたので、これから親知らずを抜くようなんていうことをですね、検討されている方、ご覧になってくださいね。